30代会社員です。ギターが上手い人に憧れて先日アコギを購入しましたが、なかなか思うように弾けません。どうやったらうまく弾くことができますかと。上手いという線引きが難しいですけど、誰かがあなたの演奏を見て、この人すげえ、この人みたいに弾けるようになりたいって思われるようになりたいなら、たくさん練習してみてください。そうすればスムーズにコードチェンジ、ストロークができるようになって、一般の人から見たら上手いと思われる演奏ができるようになると思います。40代パート職員です。基本的なコードは抑えられるようになりましたが、 F コードがどうしても抑えられません。どうしたらいいですか？大多数の人たちが F コードの壁にぶつかって悩んだ経験があると思います。そこで諦めてギターをやめた人もいると思いますが、F コードが抑えられるようになった人と抑えられなかった人の違いって何かっていうと、諦めたか諦めなかったということなんですよね。別に特別な何かをしたわけではなく、そのポイントで諦めずに時間をかけて工夫してみたってことなんですよ。だから今 F コードで悩んでいる人がいたら、諦めずに練習してみてください。そのうちに、ね、弾けるようになると思います。とりあえずたくさん練習してみてください。20代 OL です。アコギを弾いていると指が痛くなってきます。どうしたらいいですかと。最初のうちは指の皮が柔らかくて痛くなりますけど、長い時間をかけてどんどん皮が強くなってきます。そうしたら何時間弾いても痛くなることはなくなると思います。なのでとりあえずたくさん練習してみてください。10代学生です。早く上手くなるためのいい練習はありますか？たくさん練習していると自分に合った練習というのが分かってきます。それが結果的に効率の良い練習につながってくるので、とりあえずたくさん練習してみてください。80代無職です。ギターが弾けるようになって女の子にモテたいです。とりあえずたくさん練習してみてください。